ふて待って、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 ふてちゃん。やったー。グリフィンドール。からかアーカイブ玉木キッチン3人シュガシュガタン高田梅家、はい、メイン湧いてたかもしれません。戸田さん、うん、私女性してそのまま昇降機右までぐるっと回ってます。いやいやごめんごめんもう一回言って。昇降機右来たの？はい、対抗 D です。え、僕は昇降機右で手でも直してます。見てないケンさん。え、プテさん最後ダウンロードされてませんでした？あ、合ってます。怖っ。上下、上下ってことですよね、多分ね。原産が上とかじゃないですか。いやいや、僕上、僕上、僕上。ダウンロード中に入ってきたってことか。あ、そういうことか。ごめんなさい。はい、なんか何、誰もいなかったかのような発言だったから。誰もいなかった雰囲気出されたから。違います、違います。メイン巻きで。が私とおそらくトータスさんで、もう一方私と一緒に巻いたって方が出なければトータスさんです、うん、で私は除染した段階でもトータスさん見失ってるんでどこ行ったか分かんないです。うん、エンジンガミサントス。はい、高田さん最後どこに行きました？コクピットでハンドルタスク中で終わってます。貨物が武雄富士宮で、富士宮か貨物下側に行くの見てます。そうですね、僕はエレキまで行ってます。うんうん、エレキの8で終わりです。ネルちゃん宿舎、はい、銀行でお着替えだけやって、ミーティング上がって入力やってからボタンを押そうとしたらガミさんが下から押したかな。あ、なんで、はい、はい、であとボタン2回ミスってるんでちょっと下ってから行ってます。うん、ダウンロードサントスさん見てる？ネルちゃん、ダウンロードサントスさんは見てない。あ、わかる。それはガミが見てます。ネロちゃんの後ろにガミいますけどサントスさん見てます。ガミさんが見てます、はい、梅目隠しろ、隠しろっていうか、まあそうですね、うん、白ですね。僕は手で直したの梅目先生でね。いや、僕は直るとこは見ました。プテじゃない、どこが直した？左2つと一番右。結局、まあ、どこ行った想定なんですか？メインからわかんないです、うん、私はトップ上線に行って、そうですね、左か下。北だったら俺左だった、高田さん、サントスさんって感じじゃない？私、うん、うん、藤高サントスっぽいってとっぽいな。ああ、その3択、まあ、一応兄貴も白は出せないけど、まあ、ゲイさんの大胆嘘もあるけど、ああ、うん、基本はその3択だと。いいね、タスク、タスクやってる最中に分からんやろ普通に。ダウンロードやすて。うん、はい、おい、梅健さん血にあります？エレキで私置いてきてますね。初動のホステルですね。あ、俺見てないな、うん、ネロちゃんとバイタルでクロスして、私ハイデンバー前待機してたんですけど、かもって、はい、だからコミサボになる前ですね。
結構前の話、梅健さんと俺でメイン脇で一緒にエレキ降りて勝ち合った後、多分梅健さんはぐるぐるやってたかな。で俺が貨物で覚えやって金庫やって帰ってエレキ通った時にはいなかった。ああ、その時はコミサブ中でした。はい。でテロちゃんとメインエレキ間ですれ違って、エレキ行って勝ちタスクやってぐるぐるタスクやって最後メインに上がろうとしてるけど、合ってないですね、梅健さんには。うん、ちょっとメインは話しずれてもいいですか。あ、どうぞ。はい、高田さんってどうやって来た、宿舎じゃなくて。あ、俺シェリフだから大丈夫です。扉閉まってたんだよなと思ったけど、まあ、俺が通過した後に閉まった。あ、閉まった。で藤宮できないです。はい、じゃあ、はい、追加すると小見サボ直したのが僕、サントさん直した人をする、うん、いや、してない。私が手間取ってる間に救世主現れたと思ってる。ああ、オッケーオッケー。僕が直していて、まあ、サントさん小見サボいました、うん、さっき言ったけど手間取ってる、手間取っていて誰かが直してくれました。合ってます、うん、まあ時間長かったんでね、今のさん、うん、メインさんと俺がすれ違ったのって小見サボ中ですよね、確かメインの真ん中で。そう、うん、でエレキ ね、エレキバイタルカーの扉は閉まってたのね。あ、そうなの。うん、でそれを俺は開けて一回診察入って、バイタル行こうとしたんだけど、あ、コミサボ中じゃんと思って戻ってるから、診察の左側まで死体はないことが確認できてる。ガミタケは、ガミは最終シャワーですね。コミサボ中にネロちゃんがシャワーからメイン側行くのは見てます。うん、で最後エンジンの真ん中くらいで終わってるんですけど、ゲンさんが俺の後をついてくるような感じでずっとついてきてた、うん、はい、ぽいので、何回も交差してるんで、ゲンさんは視認的に厳しそうかなと思ってます、僕目線で。ゲンさんが最後エレキから上がってきて、僕がシャワーからメイン入るときになんか合流して、今僕はメインホールのゴミ捨てのところに。私エレキからは上がってないですよ。あ、そうなんです。シャワーからです。あ、そうだ。まるでもゲンさん初期あれかエレキにいた、除染室だからか、エレキ室だから、うん、はい、初手エレキで、ネロちゃんが左から来てゲンさんが右から来たみたいな感じなのか。あ、そうですね。ドア開けてきました。うん、まあ、メーターさんは除染から合流したイメージです。初手切る鬼気に白は出せないっす。いやいやいや。藤宮の方が怪しいんだよ。ナイス、いいボタンだ。ナイス。僕ルート的にはなんだっけ、ね、右側で湧いて、右側じゃなかったかもしれないな、プテさんがね、運乗ってくのを僕あのリアクターの勝ちタスクしてて、はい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 、そこからメインの女性でゲンさんと合流、ゴミ箱で終わりみたいな。高橋さん貨物脇にいたと思いますよ。ああ、貨物か。ごめん、下から上って見えなくない？いや、違う違う違う、あの、上登った時に乗ってったよ、テさん。ああ、そういうこと。うん、違う、ごめん、あのダウンロードしてプテさんを見たんだ。ああ、そういうこと。合ってる合ってる、全部合ってる。メイヤさんってエレキで終わりだっけ。エレキ診察の左側だけチェック、エレキでメインのはしごの下ぐらいで終わりかな。竹尾さん今のって1ターン目の話をしてる？2ターン目でしょ。2ターン目か、うん、僕そう、ヌーン乗って宿舎からで行ってダウンロードして戻ってってやってんの。ああ、わかりました。メイヤさんがクルーだった場合って、うん、メインエレキバイタルって言ってるわけでしょ。でネロちゃんはバイタルエレキメインエンジンで、エレキにメケンさんを残してきたっていう主張だったら結構、うん、私が何やったら、うん、残してきたっていうか、ネロちゃんは2回エレキに来てて、2回目に来た時にメケンさんもいなかったって主張だったよね。うん、で俺はメインからエレキに入る時にネロちゃんとすれ違ってって感じだよ、うん。梅健さんはどこに行ったか全然わからん、俺は見てないから、俺視点は。梅屋さんとすれ違ったのはコミサボ中だから、もうその時に俺はいなかったと思ったんだけど、うん、まあ、いたとしたら 1,2,3 番とかにいる可能性はある。見てない、そっちは。エレキメインシャワーだよね、最後シャワーアーカイブだよね。エレキメインシャワーアーカイブやってないですよ。そっからメイン戻ってエンジンって感じ、入力だけしたかったんだよ、覚えゲーの。アーカイブしたドアが開いたのはガミさんが来た。それガミです。まあ、でも減算視点でネロちゃんってちょっと厳しそうですよね。お互い言えると思いますね。うん、死人時間が長いんで。でなんとやっぱメータケほぼ2択かなって思ってます。僕
になる。だって竹雄さんがメインで除染やってから暗室の方で、メイヤさんがエレキバイタルだから。あ、エレキにずっといた場合の話ね、多分それ。メインに預けたらおにきが見るですよ。席とかキッチンに流れた場合とかは大丈夫なんですよね。それがなければメイタケでいけるかな。あ、まあプテトスのラインぐらいじゃない。いや、でもコミトスはないと思うよ。うん、え、だってコミソも治ってんだから。そうそう。治ってるあんまないかなと思ってて。うん、あ、私をワープさせたってこと？まあ、あんまないと思ってるので。ないです。基本はメイタケが。いけなくない？ナイス、ナイス、いいボタンだ。俺はエンジンとかそっち側から行ってんのね。エンジンメイン、うんうん、エレキって降りて、もう結構な時間が経ってからエレキに降りてんので、そのタイミングでネロちゃんがエレキから来るのとすれ違ってはいるけど、例えば梅健さんがもうその前にエレキからメインとかシャワーの方に抜けてたりとか、石油側とかに抜けてる場合は俺は見ないと思うし、分かんないって感じ。ただコミサボが鳴ってる時にエレキバイタルからの扉は閉まってるのを確認して、俺がそれを開けてるので、コミサボの方に、あ、ごめん、バイタルの方には行ってないんだろうなっていう印象かな。まあそう、シャワー行ってたら鬼気が、うん、いや違う違う違う、シャワーには絶対行ってないでしょ。だってネロちゃんも見てるし、ガミさんも見てるでしょ、シャワー、うんうん、シャワーはいないと思う。あとやっぱメイヤさんが怪しいってなるの。だから、ね、え、うんうん、さっき僕に結構受けてきて、タク切れなくない？ゲンさんとかはないの？ゲンさんって、ゲンさんが初敵の私一応ありますけど、2キル目は2キル目は厳しいって思ってるし、でなんか一緒になんかど、うん、その動いてる動線的にゲンさんが来てた場合と俺が梅健さん見ないとおかしいなと思うんですよ。貨物から梅健さんが来てた場合のみバイタルでゲンさんが切れるみたいな認識です、うん、で、エレキで見てないって言ったんですけど、 1,2,3 番とかはチェックしてないんで、そっちに行った場合はメイヤさんも切れるし、オニキも切れるとは思いますが、それこそエレキの 1,2,3 にいた場合は、俺も同じことが言えるかな。そこに死体があった場合、俺はそこを見れてないから。僕はその竹雄さん単品を疑ってるというか、メイヤ竹雄がお互いをあんまり疑い合っていないなっていう。俺目線は全然ネロちゃんとかもあるから、エレキ123とかで死んでる場合は。まあ、だってネロゲンが一緒に報道してて、なんか厳しそうって言ってるから。初手キルが、誰だったっけ、容疑者1がそもそも。藤井とす、竹雄さんにシール出してもらってるのね。うんうん、1キル目と2キル目容疑者違うと思いますよ。1キル目の容疑者は違う、違う気がする。で、どこで切られてる層って言うんですか。そうなんですよ。まあ、メイヤさんはエレキで切れるし、メイタケローラーはめちゃくちゃ安牌だとは思う、正直。まあ、竹尾さんは一応女性らへんかな。おたけから釣って、おたけマットメイトだったらメイヤまで釣ります。いや、まあ、任せますわ、それ。かな？で、振り分けは俺がボタン。いや、僕、メイヤさん、あんまりインポスターに見えないけどな、このボタンが。そう、なんか、鬼木が俺に向けてこないところも、俺は鬼木結構白っぽいなと思っちゃうけどね。一応剣入ったか。マドゥメイト。ああダメだ。ナイスです。スキップします。スキップします。スキップします。あ、ネロちゃんマットか。メイヤさんでした。よかったよかった。竹尾さんかと思ったんですけどね、配電盤直さなかったんで、竹尾さん。私についてきてたんですよね、展望まで。高
田さん外れちゃった。あ、高田さん自爆わからん。いえ、普通に切りましたよ。普通に切ったんでしょ。普通に切った、普通に切った、外れちゃったって。ナイス、ネロちゃんか、よかった。ふって待って、ふって待って、ふって待って、ふって待って。これはね、もうシェリフもいないからね。ふってちゃん待って、あ、うまい、うまいね。あれ、ふってちゃん、あははは、やったー、これはグリフィンドールですわ。え、ゲンさん、ゲンさん、グリフィンドール、はい、GG。 あ、てかレポートすればよかったのか、俺プテキ。これはお見事。2キロ入ったの。ああ、そう、あ、厳明か、これはお見事、梅健さんはずっとエレキにいましたね。うん、ガチャガチャ、梅健さん序盤エレキっていう情報。いや、ネロちゃんのなんか濁らせ方うまかったね。うん、見られてないのかなって思っちゃった、ネロちゃんに。そうそう、絶妙だったな。名竹の竹な、名やボタン押してたから竹からになるな。でも鬼木も行って前にボタン押してたから、なんかここでね、ボタンなんかボタン勝負になりそうだと思っちゃった。いや、ボタン差でお竹からでいっかと思っちゃったな。ネロちゃんの原産カードうまかった。うん、ありがとうございました。